2匹のワンちゃんのお風呂タイムを見てみると、性格の違いが一目瞭然だった。動画。楽しいお風呂タイムですが、あれ。二人仲良くお風呂タイムかと思いきや、茶碗さんがお水をバシャバシャさせて大はしゃぎです。白黒ワンさんはゆっくり楽しみたいように見えるのですが、時々チラッと横を見る程度。ああ、いつものやつが始まったと思っているのかも。茶碗さん、わしゃわしゃだからの力音符。途中休憩を入れながら一生懸命バシャバシャを繰り返す茶碗さん。白黒ワンさんの表情が菩薩様のようです。尊いです。もうやめろと言わず好きにさせてあげている白黒ワンさんの姿に思わず感動しました。茶碗さん、楽しそうですね。逆三角。わしゃわしゃが楽しくてやめられない茶碗さん。それを横でおとなしく見ている白黒ワンさん。性格は全然違うものの、お互い仲良しで毎日楽しく生活しているんじゃないかと感じました。白黒ワンさん、あっつ、あれ？だんだん狭くなっているような。ノリノリでワシャワシャしていくうちに、だんだん白黒ワンさんのスペースが狭くなってきています。さすがに怒るだろうと思ったのですが、何も言わない白黒ワンさん。人間より広い心を持っていそうで、たまらない気持ちになりますね。最後まで平和な気持ちになれる温かい動画はこちらです。矢印。